どうもこんにちは、スオコムです。さあ今日で第4回目の実況プレイになります。第4回目、まあ、前回はチャップのコービーがすごく印象に残っています。まさかいきなりあそこでコービーしだすとは、さすが GTA っつったところだな。あれ、今日も早速ミッションを始めようと思ってまたここに来たんだが、ここはしばらく開かないの、ひょっとして。この S 表示ってこの間夜だったからダメなのかなと思ったんだけど、ダメなのかな。ダメなの、何かしら出てるべ。出てないの、これ何よくわかんないんだけど。店もやってないの、これやってなさそうだ。開いてねえもんな。ダメっぽいね。なんでこれダメなの。それかこの辺に何か。あれ、勝手に降りた。あ、始まったミッション。何これ。What do you mean, a mentor? Don't worry about that. Okay, so what you got for him? James DeSanta. Some kid. He is already late on his payments, and I have this bad feeling that he will do more damage to the car than we can get back from him for the exorbitant interest rate payments, huh? Just go and get it. The house is on Hampstead, off Eclipse. It's an SUV, huh? Some Rockford Hills daddy's boy nonsense. Don't worry about it. Try to bring the car back in good condition, huh? I got you. Don't worry about it. いい状態で。So good to see you, my boy. いい状態で。Good luck in law school, huh? ということで。ちょっと聞いていくか、やっぱり。こいつらの会話めちゃくちゃだからな。そりゃそうだろう。出たよ。また。No, no. Skin color has got nothing to do with it.そうか、アメリカだとやっぱり肌の色とかすげえ敏感なのかな。そこにつけ込んでこいつはこんな営業をかけるのか。Rockford Hills, the yellow 4x4. 黄色の四駆、あの中に入ってるやつか。My credit's okay, and this is all like high-risk financing. リスクの高いローンすぎるだろ。Yes, you are a risk. I will not give my stock away just because you are a white man. こいつ差別主義者すぎるだろ。No, I want a fair deal because I'm a responsible borrower in long-term employment.そうだな、普通の契約はしたよ。契約はしょうがないか。契約はよく考えてするんだぞ。リースとかね、クレジットとかやめた方がいいよ。えぐいからね、結構。さてと、じゃあ早速目的地に向かいますかね。今日の目的地、またどうせあれでしょ、車パグって戻すんでしょ、売りつけた。ダメでしょ、いつまでこの商売続くんだよ。早くやめようぜ、もう。はいはい。Hey, did you change your mind? When I discovered that you betrayed me, perhaps. I hear you took the bike for yourself. 最低だな、あいつ。Employee of the month.Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dog. Oh, I am sure. You will get this car off the daddy's boy, and then we talk. Insurance papers say they have a locked garage, so you'll need to gain access from inside the house. Man, it's never easy with you, is it, silly? Do not talk to me about easy, you thief. あのクソ野郎奪った挙句に、しかもこの雇い主も優秀社員を疑うと。どういうことだ。普通あっち疑うだろ。見たからにあいつが悪そうだろ。どういうこと。ここに忍び込んの。うわ最悪だ。あるよね、後ろ見ないでドア開けたら後ろの車が突っ込んできてドアが取れるっていうね。これ割とよくある事故だよね。家に入る方法、普通に入れんじゃないの。やべ、気絶させろ。 LT を押しながら LT を押しながら B。 よし、素手でそんなことできるんだね。
これさ、後ろ向いたら一発アウトだよね。これそろそろ後ろ向きそうだね。危ない危ない危ない。よし、すげえ、手刀で一発で気絶させたよこいつ。すげえスキルだな。このブロワーもらえねえのかな。くんないんだね。さて、そしたらこれがガレージか。この、あ、開かないね。鍵かかってる。ということはどっか家の中に忍び込んで鍵を開けるのか。なんかすげえ茶だってんな。カクカクしだした。大丈夫か、開いてるかな。鍵閉まってんな。あとはここはどうだ。閉まってますね。割と豪邸だよね。開いている窓までよじ登るには車から屋根によじ登れ。なるほど、丁寧に板まで引いてあるさ。どういうこと？え、なになに？知らねえよ。あ、こんなアクションもあんだ。窓から入れんだ。すごいね。これ人いいんでしょ？やべやべやべ。磨いてるふりしろ。やべやべ。これ、あ、え、この何？青いやつが音なのか。よしよし、お前ら部屋に入ってる。そうだな。私の弟が女クズなんてどういうこと。鍵はどこにあるんだ。あ、やべやべやべ、なんかいるし。一階は一階でいるのかよ。マジかよ。鍵って普通。You're a real pro, Mrs. DeSanta. A real pro. You're a great student. Now just loosen up those hips. おっと。個人レッスンしだしたぞこいつら。撮影しといてよ。Oh, okay. I think I'm getting it. 絵に描いたような個人レッスンだな。ケツしか見てねえ。Ooh, okay, Amanda. 証拠写真撮っといてやる。Follow through. God, you've got great hips. You know that? Follow. お尻がすごくいい、ね。Yeah, I can get used to this. そんなんで掴むのか。これ一人称の方がいいね。Yes. Now, よっしゃ、鍵はどこにあるんだ。これか、タバコか。鍵どこ、やべやべ。鍵どこにあるんだよ。あ、そっから行けんの。違うね。ガレージって繋がってるよね、普通家の中から。繋がってねえの、独立してんの。これか。いけたいけたいけた。よしよし、鍵なんかないんだな。よっしゃ、お人いないね。そしたらいいぞ、内側から開ければいいんだな。これかな。え、何これ、突き破る感じ。できるだけいい状態っつってたから。あ、いたいた、もういいよね。こんだけ音鳴って気づかないとは。アホだな。すげえ、ここ電子制御だ、門まで。超金あんじゃん。じゃあ1台ぐらいいっか。試合行くぜ。いい感じに返してやる。 Hey Simeon, I got the ride, man. I'm coming back. If you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done. しかし今日中に売り払う営業力もすげえ。うわ、何こいつ、マジかよ、なんだよこれ。なんだこいつ。やばいやばい。Unlikely, considering my son just got the car. And looking at the way you're going about this, my guess, そうだよ。A credit fraud? Be serious, dude. I just worked the fucking repo.I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility. そうだな。Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works. 説明してもらいたいわ。Who gives you the slip? A car dealer, dog, by the name of Simeon Yatarian. So this businessman, he look legit to you? Look, man, it's just between him and your fucking son.
Don't worry. また怒られるよ。 Me and Mr. Yatarian, we'll work this out. やべえ。優秀社員。やべえぞ。ピンチ。もう退職しよう。この、こいつ親父か。そりゃそうだよな。明細見るよね、普通。明細見ないで親が気づかないってよくあるらしいけど。どういう管理してんだよ、カーブ。ジェスアピー。OK。Stop the car。すげえ。この視点いいね。こんな脅されてたら普通に運転できないわ。やばいやばい。え、何これ、どこに行けんの？しかも全然違うところに連れてったね。That the place? あ、あれか。Place, man. うん、ここか。Drive into it. Right through the fucking window. And fast. 怒られるよ、これ。I'll put two rounds in the back of your skull and do it myself.Man, you can't be for real. I look like a fucking joke to you. わかりました。やります。Fuck my life, man. Fuck. しょうがないよね。うん。窓に注目する。あそこに突っ込みゃいいのか。Do it. さあ行くぜ。Damn! やばい。Franklin, what the fuck are you doing? Mr. Sammy, it's not exactly how it looks.I always trump big for a job well done. お、いいやつなこいつ。こいつから仕事を受けよ。You motherfucker! え、なにこいつ。あれこいつ誰。え、どういうこと。 B でパンチ。回避とかあるんだ。You recognize this car? Huh? Does it look like it's worth five grand a month to you? 月5000ドル。いくら。5万、50万。月50万？えぐいな。それ何年ローン組んでんの？500万でも。やばいな。本当だよ。え、ほんとだよ。That kid might be a fucking idiot. But you are a fraudulent scumbag. そうだな。Don't make me have to come back here.いや、どうすんの。普通契約書持って帰ってこないと契約破棄できねえぞ。あれ、キャラ変わっちゃった。あ、これがマイケルか。マイケルいいとこ住みすぎだろ。どういうこと。めっちゃいいとこ住んでんじゃん。しかもいい親父だな。へえ、いきなりだったね。しかもここ空いたし。はあ、突っ込んだ感じがそのまま残ってるわ。じゃあもらっていくか。まあ所有者こいつだしな、しょうがないな。え、オートセーブ機能オフになってる。あれか、昨日のあれか、トレーナーツールの時にオフにしたんだ。どうすりゃいいの。オプション、なんかすっげえ重たい。何これ、大丈夫かな。オートセーブオン。はい、よっしゃー。あ、これでスイッチできるようになったんだね。ちょっと一回してみようか。スイッチ、これチョップとスイッチした時だよね。あ、何これ、このままオンラインにも行けんの。あ、いいね、このエフェクト。こいつはどこ行ったの。フランクリン。Say again? How the fuck we get fired? Man, it was partly all that bullshit you pulled. It's partly the repo's old man making me crash the car into the dealership. You crazy ass motherfucker in this partnership. いくらもらったの？ You better spend 'em while you got 'em. Yeah, if you say so. いくらだろう？マッサクロは押収された。マッサクロ。マッサクロって何？あ、あのキャラクター固有の車か。え、全然金くんねえじゃん、あいつ。いくらくれたの？結構束に見えたんだけど。あ、ストリップクラブ解放されたじゃん。やったー、行かなきゃ。4からどう変わったのか。よし。とりあえず車回収しときますか。ちょっと待って、ちょっと待って。ギミレコーダー。割といかついやつ持ってた。やべやべやべ。じゃあな。待って、どこ？
押収された車っていうのはこれか。これをロックして、あーいいねこのナビ、いいよね。逆だね。じゃあ行くか、車を回収しに。ウィアさん、まあね、やっぱり捕まるんだよ悪いことすると。まあ主人公はいつも捕まんないのはきっと人がいいからだよ、間違いない。あ、捕まってるなこいつら。捕まって金押収されて終わりだもんな。いい世の中だわ。さて車を回収、いくら払うんだろう。どれだ、これか。警察じゃん、行きたくねえよ。ちょ、駐車場に止めてやろう。ダイナミック駐車して、ダイナミック駐車、よし。アイコンのところに行けばいいのかな。どうだろう、行きたくねえのに来ちゃったよ。誰に話しかけりゃいいの。違うな、ここじゃねえな、こっちかな。ああこれで250ドル、しょうがねえな。あ、何この車かよ。別にいいよ、やるよ。なんだよ、いらなかったわ。250ドル損した。くっそ、これ割かし早くていいよね。したら一応駐車場に止めてスイッチしますか。下だっけ。でマイケル、こいつは走行中なのね。これなんだろう、家に帰りゃいいのかな。家に帰るか。よし、まあうせえな。しかも FF か。誰かあいつを止めてくれ。なんだあいつ殺しないのか。よし待て、あいつを引けばいいんだなきっと。大問題だよ、もう引いちゃったから大問題だよ。なんだよあいつ、くっそ逃げやがって。撃つしかないな。止めたぞ。止めたぞ。あ、こいつ意外と止めない。いや引くなよお前、どういうこと。間違いなくいいことしたよ。あ、なんかあるじゃん。何これ、盗まれた金。あ、盗まれたものを回収したから今のいくらになったのよ。わかんねえじゃん、しょうがねえ、返してやるか。なんかマイケルいいやつっぽいし、しょうがねえから返してやろう。こういうこともあるんだな、面白いね。本当に何が起こるかわかんねえな。このバイク何？バイクにそろそろ乗りたい。さあ、被害者はドイツだ。このおばちゃん？男だね。被害者こいつ？なんか返したくなくなったな、一気に。返したくねえな、やっぱり。どうしよう。俺が女だったら返したところが。お前かよ！お前ならいいや。うん、いくらくれんだ。はい、450ドルマイナス、どういうこと。あ、1円もくんなかったあいつ、マジで。いやダメだお前、このチップ文化がある国で1円も渡さないとはどういうこと。これ制裁を加えるしかないの。あれいなくなったし、マジか、もらい逃げされたわ。くっそ最悪だ。はあ、そういうこともあるんですね。よし、バイクも手に入れたことだし、今回はこの辺で終わりにしますか。ちょうど30分ぐらいでしょ。危ね危ね、うん、よし、じゃあ今日はここまで。ご視聴ありがとうございました。また次回実況でお会いしましょう。さらば。